にちは、まなぶです。今日は放射線のことをもっと調べてみようと思います。でも僕一人だと難しいので、お父さんとお母さんと一緒に調べます。最初は前回元気先生に教えてもらった放射線のことを思い出してみよう。放射線は放射性物質というものから出ているよ。放射性物質が放射線を出す能力のことを放射能って言うんだね。目には見えないけど、僕たちの周りにも放射線はあるんだって。放射線は日常生活で自然に受けている量なら体に悪いことはないんだって。こんなグラフを見つけたよ。日本では自然にある放射線を1年間に 2.1 ミリシーベルトくらい受けてるんだって。シーベルトって何？放射線が人間に当たった時にどのくらい健康に影響が出るかを数字にしたものだよ。そうか、世界の平均は 2.4 ミリシーベルトだから日本は少ない方なんだね。国や場所で放射線の量が違うのね。その場所の放射線の量を空間線量というみたいだね。東日本大震災で事故のあった福島第一原子力発電所のある福島県はどうなのかしら。これ見つけたよ。福島県の空間線量の地図だよ。地域によって数値が違うんだね。こっちは世界の空間線量の地図だよ。あれ、福島県より高いところがあるね。本当だ、さっき見た数字と比べて高いところがいくつかあるね。福島県の放射線の量は世界の主な都市と比べても変わらないくらいなのね。でも福島県では福島第一原子力発電所の事故の後、風評被害にも苦しんできたんだって。本当だ、福島県の人に近づくと放射線が映っちゃうよとか。でも放射線はウイルスや細菌とは違うし、増殖もしないのね。だから他の人にうつることもないんだって。それに日本では世界で最も厳しいレベルの基準で食べ物や飲み物を検査してるから、福島県のものも安心して食べられるよ。福島県の農産物やお酒が海外でも広まっているみたいね。お米や桃の輸出量が東日本大震災の前より多くなってるね。たくさんの人たちの努力で福島県の復興が進んでいるのね。放射線のこと調べていろいろ分かったよ。みんなも分からないことがあったら調べてみてね。